回はフライパンでできるチーズダッカルビです。鶏もも肉を一口サイズにカットします。ジップロックに鶏もも肉を入れます。コチュジャンを大さじ2杯入れます。料理酒大さじ2杯入れます。砂糖大さじ2杯。お好みでごま油少々、すりおろした生姜を少々、みじん切りにしたニンニクを少々入れて揉み込んでいきます。揉み込んだら30分漬け置きします。インダクションレンジにノンスティックグリルパンをセットして、キャベツ、ニンニク、しめじ、キムチ、ピザ用チーズ、お好みの具材を用意してインダクションレンジマニュアル8で加熱。ごま油を温めたノンスティックグリルパンに広げます。キャベツとしめじを入れていきます。取りやすいように薄くスライスカットして入れていきます。野菜がしんなりするまで加熱します。しんなりしたら野菜を混ぜてキムチを混ぜていきます。漬け込んだ鶏肉をタレごと入れます。味が馴染むように混ぜていきます。蓋を閉めてインダクションレンジマニュアル8で10分加熱します。野菜を混ぜて真ん中を開けていきます。お好みで子供向けにウインナーで仕切ります。ピザ用のとろけるチーズを入れます。蓋を閉めてインダクションレンジマニュアル4で10分加熱します。彩りで貝割れ大根やネギを置くと完成です。食べるときは保温80度にして熱々で食べるのがおすすめです。ぜひ試してみてくださいね。